3時間でございます。野尻湖シーズンインやっと来ました。なんせゴールデンウィークは仕事だからね、みんな滑ってると思ってるの。ようやくシーズンイン絶好のウェイクボード日和。確かにねえ、寒いよ。取る意味があるから。そうそう、新編も言ってたでしょ、行かなきゃ始まらないっつって。そうそう、何回言うねんそれ。名言。はいどうも、ウェイクボード TV さん、リュウジでございます。10月25日をもちまして、野尻湖ウェイクボードシーズンが終了となります。この動画は音声の不具合がありまして、アフレコとなっております。なので音声と動画は合っておりませんが、この時喋った内容を思い出しながらアフレコをしております。野尻湖は10月25日で終了となりますが、今後は遠征やいろいろなところに出かけていきたいと思っております。まあ滑れる機会はガクンと減るとは思うんですが、今まで溜まっている動画などありますので、週1投稿を復活させるよう頑張っていきたいと思っております。ぜひ応援のほどよろしくお願いいたします。ぜひいろんなところに行ってみたいと思ってますので、この動画を見ている方並びにまだ会ったことのない方、ぜひ一緒に滑りましょう。野尻湖は一旦終了となりますが、
今後もよろしくお願いいたします。では野尻湖の動画はまた来年まで。ありがとうございました。